スライム倒して300分本土カエルです。千本木さやかです。この番組は私たちが毎日チャレンジをしていく大体60秒の番組です。今回のお題はこちら、冬の季語クイズ。季節はすっかり冬ということで、冬の季語を当てるクイズに挑戦します。4択の問題が出題されますので、その中から冬の季語を1つ当てます。それではスタート。季語か、この中で冬の季語、流氷、白氷、氷岩、おでん。うわー、でもなんだろうね、白氷って春とかじゃない？ちょっとさ、薄い氷、そうそうそう、薄い氷でさ、流氷は冬じゃんな感じがするだな。どうなんだろう、氷岩、意外と、氷岩って何？氷岩って何？氷岩ってほら、なんかウリみたいな感じだな、冬のウリ。白氷かな？白氷で、うん、白氷で。正解は4番のおでん。おでんなんだ。ということで、また明日も聞いてくださいね。バイバイ。